はい、写真すいません、はい、じゃあ承認斉藤さん、はい、いいですか、はい、こちらいただきます。ありがとうございました。ちょっと葬儀があるんで。わかりました。じゃあ、お電話説明よろしいですか。はい。じゃあ、来てる方、質問あれば、じゃあここに全体で10分ぐらいで。はい。はい、簡単に。はい。じゃあ、はい。じゃあ、どうもありがとうございます。これは、大井原発敷地内に断層が。あ、ごめんね。申し訳ない。片山先生、どちら見てるんですか。いやいや、すいません、大井原発の中に敷地内に断層があるのではないかということについて、早急な調査を求める緊急要望書を本日斉藤副官房長官に提出をいたしました。でこれは、大井原発の敷地内に超党派5人で入って、渡辺満球教授と一緒に入ったんですが、箇所を探す調査をすれば現地を、これは活断層かどうか分かるということです。でこれが断層があることはもうとっくに分かっておりまして、これが活断層かどうかということは一番分かるのは現地調査なので、とにかく現地調査をしてほしいと。でこれがもし活断層であれば、その重要な施設 S クラスのものが、これは緊急の給水すみません。これは一番渡辺満球さんの勉強会をやったときに来てくださった方たちを割と中心に呼びかけにしたという面があるんです。他にありますか。はい。別に下に配管がない部門でも3ヶ
場所を調べれば分かるということも私たちは現地で確認をいたしました。渡辺先生は1週間ぐらいでいいと聞きました。ちょっと追加で説明をしたいんですが、はい、この問題は大井原発の火災帯の活動性を調べてくれということに加えてですね、今の日本の原子力推進政策の中の事実基準というものを法律がどのように捉えるかという重大な問題を示しています。で、実は平成18年にこのバックチェックという制度を新たに耐震設計審査指針に入れましたけれども、その時の議論で本当はバックフィットにすべきだという議論があったんです。バックフィットというのは常にレイティブと最新のものに合わせる。しかしバックチェックというのはある時点にいつも戻っている、そこの基準に従いましょうというので、後で調べていただきたいですが、バックフィットにすべきだという議論をあえてバックチェックにし、かつバックチェックのために作られた基準に経過措置を設けるということで、延々と時間をかけるように作られています、この制度自体。しかも一番重大なことは、電気事業者自らの自主的な行為なんです。法的な義務規定ではありませんから。だからこそこのようなことが起こっているということです。したがって一番重要なことは、今回の規制委員会の設置関連法案の前で新たに6号原子炉と規制法が改正されて、バックフィットがいよいよついに入るんですが、それでもって安心はできないんです。一体技術基準がどうに作られるか、その技術基準が公示されてからどれぐらいの経過措置を認めるのか、何も決まっていませんから。技術基準というある意味エンジニアと技術者が勝手に作っているものを保安員がそのまま追認するようなものでは、安全基準の法制度は全くまだ未整備だということを私たちが知っておかねばならない。その象徴が今ここに現れているということであります。敦賀原発の方でチェック調査中にですね、配管を壊してしまったという事故もありました。で、こういうことを考えるとですね、調査中にもちろんこの大井原発にはそういった配管のないところを掘るということですけれども、まあ、万が一ということもありますので、まあ、できれば止めて調査した方がいいに越したことはないというふうに思います。何かご質問コラディオさんでやった時も、枝野大臣が盛んに荒らし地点ではないというふうに言われていますが、この渡辺教授たちが他の原発でもですね、昔のこの状況などを見て、まあ、同じ地形を見ても、変動地形学の専門家の方が見るところに何とかあるということでよくありまして、かつてのその地表図を見た時にはやっぱり評価が、審査が間違っているということを言われているのがあって、新しい知見かどうかじゃなくて、そこが間違ってたんだから、もう一回それをもうちょっとやろうじゃないかという、この提起は、ね、どうしてもやるべきだと思っていますので、渡辺先生自身も、新しい知見だと言ってるんじゃないんですよ。かつての審査が間違っていたんではないか、それを確認するために現地調査が必要だと。で、今日はこういうふうに、官邸の斉藤副官房長官に渡して、国会議員が108名、超党派で出しているという重みを政権が考えてほしいというふうに思います。ぜひ現地調査をするように、国会の中でも頑張っていきたいと思います。はい、どうぞ。一つですね、文科省で先ほど申しましたように、予算 5.5 億円ぐらいついてるんですね。これは活断層と一般の活断層の調査についてはこれだけの予算をつけているんですよ。ただし今回の調査に関わる費用、おそらくですね、渡辺先生に言うと何百万単位の話ですので、まあ、おそらくそれ以下じゃないかと思ってます。一番それすら、平野さんがですね、性質が違うからといってちょっと、鑑定次第だと言ってます。鑑定が OK だといえばこれもおそらく国がその予算をつけてできるんじゃないかなと思っております。まあ、要するにまずは電力会社ですけれども、国からもできる可能性もあるということで申し上げています。いいですか。IWJ の円田と申します。枝野大臣は確か、環境アセスメントが必要だという話をしてたんでと思うんですけれども、答弁で。それについては、必要があるものなんでしょうかということと。環境アセスメントは、っていうか、
調査に。症状、あ、ちょっとすいませんが、ですね、あのここはあの国定公園なので、穴を掘る場合には公園法の適用があって、一応許可を取らなければならないということはあると思います。しかし、そのことと危険性ということは両立することですから、それはあの、別に許可を、人命に関することなので、この断層が活断層かどうかも現地調査が必要だといえばいいことだと思います。それは敦賀の方でもワインは現地調査して活断層だと言ってるんですよ。活断層の可能性が高いというのは、かつて渡辺万久さんたちが活断層だと言っていて、実際活断層というふうになったわけですから。安全性を確かめようと思えば確かめられる話をこのあえてしないしないみたいなことを言えばよほど怪しいとむしろそう思わざるを得ないわけでありまして、そうであればこそ国民の安心安全というものを保障するために早急に当然私は早く実証調査をするべきだと、当たり前のことではないかと疑われていることであれば、その疑いがないことをしっかりと示せばいいわけであって、示すことができないということは、もし嫌だという話であればですね、それが極めて疑わしいと我々は思わざるを得ないということだと理解します。一つだけ、いいですか。これね、福島の場合は14名指導があったんですよ。今回は14名指導まだできてないし、そして作られて、どこの場所に置こうかまだ決めてないと言いますよね。その上に下に今度は活断層がある可能性があると指揮者が言ってるわけですね。そうすると福島の方を人災と認定したんです。そしたらもう今回人災以上の故意の、おそらく二律の故意になってますね。そのまま調査をしないで進めてしまうということはね、これは僕は大きな野田総理の責任が問われるべき問題だと思います。あとですね、野田さんは絶対この認めないと思います。これの政治調査は何か違うやり方をしないと。今日デモについても話が出たんですけれども、一切まず抗議の声って言ってるんですけど、デモっていうふうに言うんですね、野田総理は。その方々の前に理屈も一切ないと。これからもうどうするんですかと。これがどんどん大きくなっていって、先週は枝野さんのご自宅までですよね行って、で今船橋のことは気にされてるみたいなんです。船橋もたくさんの多くの人がいている。これ多分ね、静岡まではちょっと遠いですけど、その直送さんとも広がっていくんですよね。でこれがほっとけば収まるだろうと思っているんですかって質問したんですけれども、私としてはもうこれ以上説明することはないと。中止になった街頭演説もうするつもりないと。でもこれからずっとほったらかしだっていうのが総理の答弁なんですよ。でもこれも何回も皆さんお話してるんですけど、もう本当に偏る連日で全くやる気がないと。それからこう嫌な形でね、こう汚しましてやっても多分はいはいと言って応援の形だと思うので、何か違う方法を考えるといいなと思うんですよね。でも今日元総理も入れて108名の要望書を出したことは重いと思うので、官邸があるいは経済産業大臣が考えていただけるように国会の中で努力していきます。市民だけ、私福島6級原発を考える会の市民団体のものです。今日合わせて9518通のですね、大井原発の発災台の再調査と、それから再稼働の撤回を求める署名、これ5日間で、9500名で、まだ集まってますので、また改めて提出したいと思ってますけれども、そういう形で、市民の側でもですね、そういった動きが、ありますので、今、いろいろお話があるように、そのワインの、意見聴取会ですね、関連側がなかなか資料を出さないという理由で、ずっとその、この再調査すべきかどうかという審議が先送りになっていて、次回、来週の火曜日に、開かれるということになっていますけれども、そこでぜひ再調査を決めていただきたいと思います。
合わせて実は前回の7月3日の意見聴取会はですね、傍聴を申し込んでいくとですね、いきなりその別室の傍聴になっていて、モニターで視聴という形だったんですけども、実はその後のファイナル記者会見によって、その傍聴を同室傍聴にするか別室傍聴にするかという設定に際してですね、その傍聴者のその登録用の申し込み用のリストですね、これを警察に見せて、その警察と相談をして、中の人の中の人物を特定しながら何か別の傍聴を決めたみたいな、そういう経緯があるということが明らかになってきましてですね、これはこれでまた、人権上のですね、あるいは個人情報上の非常に大きな問題だと思っていますので、こういったことは絶対ないようにということで今募集を集中しているところですので、ぜひその辺もいろいろ取材としていただければありがたいなと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、WLJ の縁だと申します。とんでもないません、はい、今日は、申し入れ、はい、斉藤副官房、斉藤副官房長官なんです。官邸に、そうなんです。でこれは本当に良かったと思っているのは、はい、あっという間に集めたので、はい、もっと増えるかもしれないんですが、大井原発敷地内の断層の早急な調査を求める緊急要望書、国会議員108名で呼びかけ人が39名、賛同してくださった方が69名で、これは本当に超党派で、はい、公明党の加藤秀一先生や自民党のもちろん河野太郎さん、それから元総理大臣の、来てくださいましたが、はい、鳩山由紀夫さん、はい、ですから見ていただくと全ての政党が入ってるんですよね、うん、全部自民党から共産党まで、だから全ての全てにいろんな党派の国会議員が全く超党派で、はい、少なくとも断層の早急な現地調査をすべきだって言って、はい、言ったことは大きいと思います。それですね、実際に具体的にどうやれば
その調査ができるのでというか、ね、一つのポイントは、大井原発の敷地内の破砕帯の問題に関して、はい、来週火曜日に、経済産業省のもとに地震と津波に関する意見聴取会というのをやってるんですよ、はい、そこで前回実は7月3日、この、大井原発の敷地内の破砕帯断層のことをやるはずが、関西電力が資料を出さなかったためにというか写真とかね、はい、できなかったんです。だから私は来週火曜日に行われる経済産業省の行動で行われる地震と津波に関する意見聴取会で、専門家の委員の皆さんがこの大井原発の敷地内の調査をするっていうことを決めてくれたら一番簡単だと思います。それを無視することは経済産業省できないですからね。だから実は今日の全く超党派の108名の、まあ、三桁の国会議員のこの要請もやっぱりその重く考えてほしいと思います、うん、だからそれとその意見聴取会で専門家たちがやっぱりここまで言われてるんだから、はい、まあ、杉山雄一さんなども現地調査すべきだって委員がおっしゃってるので、はい、まあ、ポイントは来週火曜日の意見聴取会だと思います。その結果を見てまた動きます。あ、それ以降また、はい、さっき国定公園だからそこの許可は、はい、でもそれはやるって決めれば、はい、あと国定公園の許可を取ればいいんだから全然問題ありません、はい、先に国定公園の許可を取って、いやでもそれはやるって決めて、はい、どこをどうやるかを決めて、はい、国定公園の許可じゃないですか、はい、わかりました、はい、ありがとうございます。多分国定公園の許可もどこをどうやるのかって聞かないと、はい、ちょっと、はい、全部段取りが決まってから、要するに白紙人で OK とは言えないから、はい、順番としてはそうなると思う。やっぱりやるって決めてどこの部分をどうするかってあってやっぱ許可を取るって、それがスムーズに行われるように、渡辺先生が学術的にその大学から申し出るとかそういうことはできる、そういう方法も取れないですか。学術的ではないとも、はい、これも政治的な問題だから、うん、なるほど、はい、そっちの方向からもう学術的な問題ではないから、はい、わかりました。でただ学術的じゃなくても、はい、そういう専門家が意見言ってくれることは大きいですよね。わ、うん、かりました、うん、まただから大いにまた勉強会とかもやっていこうと思ってます、はい、じゃ取材させていただきたいと思います、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。現地にも来てくださってありがとうございました。ありがとうございます。あまりに慌ただしかったんですが、すいません、見てください。それも良かったし、はい、あ、どうぞどうぞ、はい、言ってください。いやだからなんか議員のね、超党派の議員と市民とで、はい、ああいう破砕帯みたいな重要な問題を提起できたのは素晴らしかった。9000人の署名が集まったというのは、そうですね、9500ぐらいでした。500、うん、はい、2日か5日間ですね。ただこの前にも集めていて、はい、全部合わせると1万9000ぐらい、2万近くになっていますね、うん、はい、じゃあこんな小難しい問題に、はい、すごく市民の皆さんもですね、すごく大変だということで、反響は大きい。いや、そうなんですよ。だから大井原発の断層の問題ってもしかしたら1ヶ月前は全然あまりっていう感じだったかもしれないのに、うん、勉強会となどをやって急激に広がって、まあ、よかったです。国会議員も今日たくさん来てくれたし、うん、よかったです。ありがとうございました。勉強会参加者20何人だっけ、うん、そうですね、はい、それよりはだいぶ広がった、広がったから、うん、よかったです。今日また来てくださった人たちもまた関心を持ったと思うし、また広げていきます、うん、そしたらやっぱり調査、だから来週火曜日にやっぱ意見聴取会で専門家の皆さんが現地調査すべきだって言ってくれるといいですね。そうですね、うん、たとえ言わなくても、うん、ぜひ国会で、あ、もちろん、はい、予算会でも質問してます。ありがとうございます。でもありがとうございました。ありがとうございます。まっちゃんもありがとうございます。ご覧の皆さん、ご視聴ありがとうございます。超党派議員による、大井原発の3、4号機の間にある破砕帯の調査を、官邸に申し入れする、様子をお伝えしました。これで、配信終了したいと思います。ご視聴ありがとうございました。